ゆっくり霊夢と、ゆっくり魔理沙だぜ。沖縄って独特の文化があって面白いわよね。言葉とかも全然違うし。うちなーぐちだな。日本語とは違う発達をしてきた言語だからな。もともと沖縄って独自の国だったのよね。そうだ。沖縄県になる前は琉球王国という国があった。でも今はないわよね。どうしてなくなっちゃったの？それは琉球王国の歴史を見ていくとわかるぜ。それじゃあ今日は残酷な歴史琉球王国の謎について解説していこう。それじゃあゆっくりしていってね。古代琉球。まずは琉球王国成立前の様子から紹介しよう。日本本土の縄文時代、弥生時代、平安時代末期に相当する時代。琉球この島々、それぞれの地域では、日本とは異なる独自の歴史や文化が個性豊かに育まれていた。そうそう。沖縄本島と離島でもまた違うのよね。12世紀から15世紀にかけてのグスク時代を迎えると、琉球湖全体が一つの文化圏としてまとまりを見せ始め、琉球王国の形成へと向かう。その背景には、沖縄を取り巻く東アジア世界の大きな変動があった。東アジアの大きな変化？14世紀には、現在の中国が東アジアの中心的役割を担う新秩序が形成され、日本を含む周辺諸国と交易を行うようになった。そして沖縄近海を含む東シナ海は、多くの船が出入りする交易の場となり、琉球列島は商人たちが行き交う中継地点として賑わい出す。ああ、技術の発達で、いろんな人や物が来るようになったのね。それまでの12世紀から15世紀にかけてのグスク時代は、狩猟や漁労などの祭祀経済から、鉄器などを伴った農耕中心の生産経済へと移行した時代だったようだ。へえ、日本本土よりはだいぶ時間がずれてるのね。人々は、農耕に適した内陸部の平地に定住して集落を形成するようになった。農耕生活が安定して暮らし向きが豊かになってくると、集落はやがて大きな村落共同体となる。外国との交易も活発化し、各地の実力者は積極的に貿易を行うようになった。日本の弥生時代や古墳時代みたいだわ。こうして次第に富と権力を蓄えていった指導者はアジと呼ばれるようになり、13世紀になると城塞としてのグスクを築いて、それぞれの周辺地域を支配するようになった。そして、お互いが勢力抗争を繰り広げるようになる。なるほど。それは古代日本も同じだものね。14世紀頃には、アジの中でもさらに強力な世の主と呼ばれるアジが現れ、沖縄本島の北部、中部、南部にそれぞれ大型グスクを築いて、3つの小国家を形成するようになった。これが三山時代の始まりだ。有力な国が3つ出てきたってことか。さらにグスク時代の終盤の15世紀には、小覇氏と呼ばれる最も有力なアジが三山を統一し、沖縄に初めて統一国家が誕生することになった。それが琉球王国となっていったわけね。ちなみに琉球の歴史のあけぼのや、各王党の由来と移り変わりは、琉球王府が編集した正式な歴史書である中山政官や中山政府、旧要などに記されている。どんな風に書かれているの？これらの正史によると、天海清という神が下界に降りて島々を作り、一組の男女を住まわせた。二人の間からは三男に女が生まれ、長男が王、次男が味、三男が百姓。長女が国の神女である大君、次女が地方の神女である宿女、ノロの始まりとなった。やっぱり国づくりの神話ってどこも似てるわねー。王は天孫と称し、その後長く続いた天孫氏王統時代に沖縄を三つに分け、人々に農耕や建築を教え、土壌を構えて首里と名付け、行政区の紛りを定めて国を治めたとされている。天孫降臨か。これはあくまでも神話であり歴史事実ではないが、その内容は、正史編纂時代の歴史認識を知る重要な手がかりとなる。そうね。こういう物語の裏には歴史的な事実も隠されているからね。天孫氏王統の次に、12世紀後半から13世紀半ばまで続く春天王統が登場する。琉球王府の正史中山政官に記される春天王は、源為朝の子であるという伝説がある。どういうこと？方言の乱で敗れて伊豆大島に流刑になった源為朝は、島からの脱出を試みるが、上流に流され、運を天に任せてたどり着いたのが琉球北部の泣き陣だった。それでこの港を運天港と名付けた。伊豆大島から流れて沖縄に漂着したってことか。そこから南部に移り住み、大里アジの妹と結ばれて男児を設けるが、為朝は妻子を残して故郷へ戻ってしまう。妻子が為朝の帰りを待ちわびたところが牧港と名付けられ、その孫トンと名乗る子が後の春天王だという話だ。しかし、これも伝説に過ぎず、実在は否定されている。まあねえ。ちょっとできすぎの感じはあるわよね。この伝説の背景には、17世紀初頭に島津氏によって侵攻された琉球が、島津氏に従属する理由付けを必要としているということがあった。島津氏に従属するため？
つまり、琉球を徳川政権下の幕藩体制に造作なく組み込ませるために、琉球の国王が徳川や島津と同系統である源氏の血を引いているとする日琉同祖論に利用したわけだ。そんな意図で、為朝伝説が琉球歴史に記されることになったのか。続く永宗右統は、13世紀半ばから14世紀半ばまで国を治めた。初代王の永宗には、母親が太陽の夢を見て身ごもった子という、太陽の子、ヘダヌファー伝説がある。そして永宗グスクを拠点として、農耕を発展させ、国を穏やかに治めたとされている。おお、日光完成神話だ。これも世界中にある話ね。永宗右に関しては、生誕にまつわる太陽の子伝説や、彼を歌ったと思われるおもろこと沖縄の雇用があることから、実在の人物とも考えられているが、これも確かではないようだ。そうねー。でも同じ神話があるっていうのは興味深いわ。永宗右統の次の時代を担った薩東右には、次のような伝説がある。浦添に住む奥間右府屋という貧しい農民が、森の川で水浴びをしている天女と出会った。奥間右府屋はとっさに羽衣を隠し、帰れなくなった天女を自分の家へ連れ帰った。今度は羽衣伝説が出てきたじゃない。その後、二人には一男一女が授かり、男の子の名をジャナモイ、と言った。ある日偶然に羽衣を見つけた母親は、天女となって天上へ帰っていった。しかし成人したこのジャナムイは、その徳を見込まれてかつれんアジの娘と結婚した。外界の人間と結婚して、ってやつね。その後どうなるの？するとジャナムイの住むところには金塊が至るところに転がっており、それを使って日本商人から鉄を買い求めて農具を作り、村の百姓に分け与えた。村は豊かになり、国中に彼の名声が轟き、国民の信望を得て国王となった、というものだ。これもユングの集合的無意識を思い出させる物語ねー。第一章子王統。琉球の正史によると、14世紀初頭には永宗右統の統制力が乱れ、琉球は3つの勢力圏に分断されたとされている。いわゆる三山時代の始まりだ。その中山を治めていた永宗右統を引き継いだのが、薩東の即位に始まる薩東右統だ。羽衣伝説が元になっている王統ね。三山の中でも特に勢力を誇っていた中山の薩東は、1372年に初めて中国の明朝へ朝貢を行った。これが、琉球と明との公式な貿易の始まりだと言われている。へぇ、中国との交易も日本本土とだいぶズレがあるわね。続いて南山の小薩と、北山の和虹も入港し、明の皇帝からそれぞれの国の王であることを承認してもらった。このように、明を名士として東アジア各国が主従関係を結び、新興貿易を行うことを作法という。作法体制ってやつね。作法体制のもと、北山は中陣グスク、中山は浦添グスク、南山は島尻大里グスクをそれぞれ拠点にして、互いに激しい勢力争いを展開する。三山時代の三つの勢力を制圧し、琉球全土を初めて統一したのは、南部から兵を挙げた小橋だった。南からどんどん琉球を統一していったわけね。小橋は1406年、父師匠と共に中山の浦添グスクを攻め落とす。そして父を中山王として基盤を固めると、自らは琉球統一の準備を進めた。1422年、小橋は北山の中陣グスクを、1429年には南山の島尻大里グスクを滅ぼす。おお、ついに琉球王国の誕生ね。そして琉球は統一され、約450年間続くことになる琉球王国が誕生した。こうしてスタートした王統を第一小子王統と呼ぶ。首里城も王国のシンボルとして整備され、首里の町も城下町として賑わい始めた。そうか、首里城って琉球王国のお城だったわけだものね。この第一小子王統の時代については現在の糸満市大里にある、カデシガー。今でいうカデシガーと呼ばれる水量の豊富な泉に関して、三山時代の伝説として面白い話がある。面白い話？カデシ川は、恵みをもたらす水量豊富な優先として、南山の農民たちに知られていた。中山を滅ぼして王となった小橋はある日、南山王たる民に、金の屏風とこの泉との交換を申し入れた。ええ？沖縄のような島だったら水の確保は大事なんじゃないの？たる民は喜んでその話に乗ったが、困ったのはカデシ川を利用していた大里の農民たちだ。小橋は自らに従う者だけに泉の使用を許したので、たちまち人々の心は小橋の側に移っていった。そして、たるみは信頼をなくし、小橋に滅ぼされたというものだ。そやみんの気持ちもわかるわよ。第一小子王統は、小橋が1406年に樹立してから7代、64年間続いた。この王統時代には、港のあった那覇と首里城とを結ぶ長江堤が築かれたほか、神社仏閣の建立や遊端の建設、万国神廟の鐘が作られるなど、首里城は琉球王国のシンボルとして着々と整備された。どんどん王国としての形が整っていったわけね。
また、さっとウトウより築かれてきた作法体制や、東アジア東南アジア諸国との貿易も積極的に行われ、海外進出が琉球王国の重要な外交政策として展開された時代でもある。なるほど。中国との交易だけじゃないのか。首里城そばにある遊丹とは、第一尚氏王棟の二代目王昭橋が、1427年に国葬、現在の総理大臣の会期に命じて作らせた人工池だ。遊丹では、中国から来た作法師をもてなす優秀競争、ハーリーなどの演が催された。今でもハーリーは行われているわね。あれも琉球王国時代のものなのか。当時の遊丹には、魚がたくさん泳ぎ、池の周りには美しい花木が咲き乱れ、水面には首里城が映し出される、琉球で一番美しい場所であったと言われている。へぇ、そんな美しいところなら見てみたかったなぁ。第一尚氏は散々統一を実現したものの、政情は不安定だった。そんな中で起こったのがいわゆる御三丸は周りの乱だ。昭橋による北山攻略の際に先行を挙げた御三丸は、昭太九王の頃には沖縄本島中部地域の支配者として君臨していた。まだまだ地方にまで勢力が及びきってなかったのね。その頃勝連半島では、あまわりが勢力を誇っていた。昭太九は政略結婚で娘の桃と踏み上がりをあまわりに嫁がせたが、あまわりの野心はこれにとどまらなかった。いわゆる人質だけではダメだったってこと？中城アジの御三丸が国王に反逆を企てているとして、昭太九の許しを得て御三丸を討ち、さらに昭太九をも攻略しようと企てた。しかし、秀治も元踏み上がりと家臣の海をふぐしくに見破られ、あまわりは勝連城と共に滅亡したというものだ。日は少子の人だもんねー。そりゃそうなっちゃうか。第二少子王党。第一少子王党を築き、琉球統一を成し遂げた昭橋が没すると、王朝の勢力は次第に衰え始めた。七代王の昭徳は野心的に領土拡張を行い、相次ぐ内乱や神社仏閣造営による財政逼迫を顧みず、暴君ぶりを露呈したと言われている。どの王朝にも必ずこういう人物は現れるのねー。しばらくして昭徳は病死し、王位継承に関しては家臣らの話し合いの結果、当時王府の重臣であった金丸が推挙された。金丸はもともと農民出身で、六代王昭太九にその才能を認められて、おものぐすくうさすぬす場として財政や外交を任されるようになった人物だ。あれ？重臣が王位についちゃうの？金丸は新国王として即位し、第一尚氏王党の昭姓を引き継いで昭遠と名乗った。そして、聖徳王の正当な後継者であることを中国皇帝に報告し、1472年に作法を受けた。へぇ、思い切った後継者の選び方をしたのねぇ。この荘園から始まる王党が、明治初期の琉球処分まで、19代410年間にわたって琉球王国を統治した第二尚氏王党だ。第二尚氏王党で最も優れた業績を残し、琉球王国の黄金期と呼ばれる時代を作り上げたのが、三代王の昇進だな。410年間か。長く琉球の統一を保ったのね。荘園の死後、弟の昇仙位が二代目王に即位するが、わずか半年で王位を退いたため、荘園の息子昇進が12歳という若さで国王になった。その後50年にわたって在位した昇進は、琉球王府を頂点とした中央集権体制を着実に整えていく。どんな政治をしていったの？まず昇進は、各地で勢力を保っていたアジたちを首里に住まわせ、地方にはそれらの管理者としてアジウッチという役人を置いて、地方勢力を支配下に収めた。さらに、一目で階級がわかる身分制度を確立するために、アジには身分に応じた色の鉢巻きやかんざしをつけるよう命じた。もともといた地方の権力者に格付けをしていったのか。また、現在の市町村やアザにあたるマギリ島を設置して、地方の行政区画を整備した。その行政権は、沖縄本島をはじめ奄美、宮古、八重山にまで及ぶこととなった。ああ、ここからは沖縄本島だけじゃなく、離島も加わっていくのね。また聞こえ大気味と呼ばれる最高神女、野郎頂点とした神女組織の整備は、王府の権力を精神的に統制する目的で行われた。さらに中継貿易によって蓄えた財源で、土木事業も多く手掛けて国内を整備した。宗教と土木についても国を統一していったわけね。中央集権的な政治体制を整えた昇進王は、一方で首里城を整備するために様々な造営事業や文化事業を行った。1492年に建立された王家の菩提寺である円覚寺をはじめ、北条橋や円環地、スヌヒャン滝石門、弁賀岳石門、玉生分などが相次いで建造された。お寺ね、中国の影響を受けたのかしらね。また、首里城と南部を結ぶ重要道路、真珠道や麻壇橋も築造され、文化事業では、おもろの収集とおもろさ牛の編纂が始められた。おもろさ牛っていうのは何なの？おもろとは、沖縄諸島及び奄美諸島で古くから歌い継がれてきた歌謡のことで、琉球王府がこれを再録編集した歌謡集がおもろさ牛だな。
市民も巻き込んだ古今和歌集ってところかしらね。沖縄本島の各地でアジが覇権を争っていた14世紀初め頃、先島諸島、つまり宮古島や八重山諸島でも農耕社会が始まり、各地に村落が形成された。村を治める首長は天田、アジ、カーラなどと呼ばれ、後に島の各地で勢力争いを繰り広げるようになる。今度は先島諸島で戦国時代みたいになっちゃうのか。宮古では、14世紀後半になると武力によって村落を支配しようとするアジが各地に現れ、島は騒乱状態に陥った。その中でより勢力を誇ったメグロムイプイミアが、宮古を統一した。小さな島に感じるけど、その中でも争いは起きるものなのねー。しかし、もう一つの有力アジヨナワセドプユナが殺到に長考してより力を拡大したため、都は二つの勢力によって支配されることになる。あれ?ややこしいことになってきたじゃない。15世紀半ばになると、メグロムイプイミアーの子孫である中曽根プイミアーが頭角を現し、1474年には荘園王により都の首長に任じられて、都諸島の政治的統一が実現した。そうか。琉球王国に認められることが重要だったわけね。一方、都が統一された頃の八重山はまだ統一されず、各島々では、互いに交易を行いながらも激しい覇権争いを展開していた。そうよねー。島ごとに争いが起きるってことだものね。また、与那国や西表など都勢力の息のかかる地域もあったが、基本的には都勢力と八重山勢力という対立関係が見られ、さらにそれらを全て支配下に収めようとしていた琉球王府の存在もあり、複雑に絡み合った軍事的対立がこの頃から表面化し始めた。ああ、だから今でも石垣島と宮古島って仲悪いのかしら。15世紀末の先島諸島は、先に統一を遂げて荘園王の配下にあった宮古の中曽根プイミアー勢力と、まだ統一を見ない八重山の各アジとの間に、激しい対立関係が存在するようになる。どんどん大きな勢力同士がぶつかるわけね。その八重山では、特に有力な親家赤脇とナータウフシュが、歯を競い合っていた。王府に従属的だったナータウフシュは、中曽根プイミアーと結束して八重山を統一しようとするが、親家赤八は王府から独立した八重山統一政権を打ち立てようと、反乱を起こす。琉球王国はそれをどう見ていたのかしら?この親家赤八の乱を、琉球王府の正式休養では、八重山大浜地域の親家赤八本河原という人物が、王府に対して貢ぎ物も出さず謀反を企て、八重山及び都に至るまで支配下に収めようとの野心を抱いていた。なるほど。親家赤八は琉球王朝の敵でもあったのか。王府は遠征軍を派遣して、都の中曽根プイミアーとタラマノンタバルオゾルと共に石垣島へ向かった。ところが、すでに戦闘態勢を整えていた赤八軍の防備に遭い、王府軍はなかなか島へ上陸できなかった。実際に兵を出してもいるのね。それに対し、同行していた久米島の新女陳平の奇策により上陸を成した王府軍は、一挙に赤八軍を鎮圧し、八重山における親家赤八の野望を打ち砕いたと記述している。どちらかというと、八重山の反乱と見ているわけか。この後、戦乱の温床として中曽根プイミアーには都の頭職が、その次男の町里上プイミアーには八重山の頭職が王府よりそれぞれ与えられた。頭職とは、王府に代わって先島を統治する筆頭者のことで、この時に初めて配置される。ついに琉球王国が先島諸島にも影響しだすわけね。こうして、琉球王府による先島掌握は一段と強化され、さらにその後の鬼虎の乱の与那国制圧によって、先島全域が王府の支配下に組み込まれることになった。沖縄本島とたくさんの離島を持つ国になったわけね。琉球侵攻。しかしそんな琉球王国に、日本本土が目をつける。日本の権力者もたびたび琉球王国の制圧を試みるようになった。あれ?そうなの?例えば豊臣秀吉は、政治圧力による支配を画策する。朝鮮の駅において、薩摩の国を治める島津氏を介して琉球と薩摩の国合わせて1万、5千の軍勢を要求した。琉球にも?しかし、当時の琉球王国は戦闘に不慣れな上、浄土民王朝への施設派遣が予定されていたため、少年は板挟みになってしまう。そこで助け船を出したのが島津氏だ。島津はどうしたの?琉球王国には兵糧米のみを負担させ、一方で琉球施設を豊臣秀吉の元へ派遣させる形で決着した。しかし、これによって豊臣秀吉は琉球は島津氏の与力と認識してしまい、結果的に島津氏に付け入る隙を与えてしまった。ああ、島津の下と思ったわけだ。さらに江戸時代に入ってから、島津氏が治める薩摩藩は経済的に貧窮する。朝鮮の駅や関ヶ原の戦いでの敗北などから求心力が低下していた上、藩内での反乱や粛清が続き、満身創痍の状態だった。そうそう。島津家って貧しかったのよね。財政を劇的に改善する策を講じる必要に迫られた薩摩藩は、琉球王国に目をつける。
交易の利権を手に入れられれば、諸問題は解決できると踏んだわけだ。薩摩藩はまず、征夷大将軍に就任したばかりの徳川家康に琉球征伐を願い出る。琉球王国の交易をもらおうとしたわけか。これは日本で新将軍が誕生したのに琉球王国が軽蔑し、つまり貢ぎ物を携えた祝いの使者を出さないのは無礼であるという理屈だった。こうして幕府から正式に許可を得ると、薩摩藩は直ちに行動を開始し、1609年、3000余の兵力と100隻以上の軍船で沖縄本島へと向かった。薩摩藩兵が最初に押し寄せたのは、沖縄本島北の今帰仁だった。今帰仁もいろんな戦場になる場所ねえ。ここで琉球王国の使者から和睦を提案されるが、これを拒否する。さらに那覇へと船団を進め、上陸後首里城へと襲いかかった。あっという間に首都まで来てるじゃない。琉球王国は、当時沖縄本島だけで約4000の兵がいたが、実戦経験は皆無だ。そのため薩摩藩兵が鉄砲を打ちかけると競い合うように逃げ、ほとんど戦闘らしい戦闘がないまま降伏してしまい、わずか10日で薩摩藩が勝利した。そりゃ経験が違うものねー。その後、琉球王国を治めていた少年は捕獲され、薩摩藩で2年間拘束された。さらに子子孫孫まで島津氏に服従するという誓約書まで書かされ、一切の主権を失う。こうして薩摩藩は琉球王国の貿易利権を手中に収め、自藩の経済危機を乗り切ったわけだ。なんか、少子も気の毒だわ。もともと薩摩藩は琉球が行っていた明との貿易の利益を確保しようと考えた。しかし、薩摩藩は琉球と違い幕府に無断で明と貿易することはできない。そこで、琉球王国を完全に滅ぼすことはせず、琉球に貿易をさせてその利益を取り上げることにした。表向きは琉球王国ということにしたわけね。そのため、琉球王国は貿易の上では明に貢ぎ物を捧げて従い、実際には日本の薩摩藩の支配を受けるという領族という微妙な立場になってしまう。そうよねー。さらに幕末の頃になると、琉球王国に欧米各国の船が訪れるようになった。欧米諸国は琉球に開国を迫る。有名なペリーもそうだった。へぇ、ペリーも琉球王国に来たんだ。ペリーは首里城に入城し国王に米大統領からの書簡を渡して開国を迫った。その後日米和親条約を結んで帰国する途中、ペリーは再び琉球に立ち寄り琉球を開国させた。日本本土も琉球も開国したわけね。琉球王国滅亡。そして幕末以降、日本は欧米列強の脅威にさらされることになる。最も急がなければいけなかったのは、どこまでが日本の領土かという国境を決めることだ。領土を奪われては困るものね。だから明治維新でできた新政府は、国境線を確定させていく。そして、ロシアとの交渉で択捉島以南を日本領とし、小笠原諸島の領有宣言を行ったりしていった。結局、日本と清のどっちつかずの状態になっていた琉球についても国境確定の対象になった。日本の領地としようとしたわけか。新政府は、それまで独立国として扱ってきた琉球王国を日本の領土として扱い始め、1872年に琉球王国は琉球藩とされる。藩とすることで琉球が日本の一部であると外国にアピールしたわけだ。なるほどねー。これにより、琉球は外交権を失い、1876年には裁判権や警察権も琉球は失ってしまった。さらに1879年、ついに日本政府は実力行使に踏み切る。軍隊と警察を琉球に派遣し首里城の明け渡しを迫った。琉球藩王の正体は明け渡しに応じ、これと同時に琉球藩の廃藩と沖縄県の設置が宣言された。この琉球王国を日本国に併合する一連の流れを琉球処分という。その後、琉球藩王正体は家族となり東京に住むことを命じられた。なんか無理やりな感じもするわね。しかし清は1866年に正体王を琉球国王に任命していた。つまり、清は琉球は清に従う属国だと考えていたわけだ。だから、その属国を日本が一方的に併合するなど到底納得できることではなかった。今度は清が起こるのか。緊張した日清両国は1880年に沖縄に関する交渉をする。アメリカの元大統領のグラントが間に立って調停することになった。グラントが出した案は沖縄を二つに分け、先島諸島は清国に譲る。日清修好条約を改めて、日本にも欧米と同じ特権を認めるというものだ。割譲しようってことね。これに対して、清国代表の李鴻章は沖縄を三分割し、先島諸島は清の、奄美諸島は日本の領土とする。沖縄本島は独立させるというものだった。同じ割譲でも沖縄本島は独立させる案か。交渉の結果、日清両国はグラントの案で合意する。しかし、清国が調印しなかったのでグラント案は結局、廃案になった。その後最終的には、日清戦争で日本が勝利し、先島諸島を含む沖縄全島を日本が領有することでこの問題は決着した。日清戦争はこんなところにも影響したのねー。
その後は日本本土と比べると実施時期は遅くなるが、沖縄県でも日本と同じ政策が実施されていった。徴兵制基礎改正衆議院の選挙なども同様に行われるようになったわけだ。日本本土と同じ扱いをしたわけね。しかし急速な日本化によって琉球王国以来の伝統や文化が変質していったと言われている。また、日本本土からやってきた人々の砂糖畑経営などは地元との圧力を生んだと言われている。征服された国には付きまとう問題ね。これが琉球王国の流れだ。どうだった霊夢？どことなく日本と似てるようだけど、琉球王国として見ると中国とのつながりが強いのね。そうだな。そういう感覚が今でも沖縄の人には根付いているのかもしれない。国境近くの土地にはよくこういう問題が起こるものだしな。だからこそ私たちは琉球王国時代の文化を尊重してないといけないな。ということで今回の解説はここまでだぜ。次回もぜひ見てくれよな。チャンネル登録高評価もよろしくね。ご視聴ありがとうございました。